よは大スルーパス時代アップデートでパスが強化されてからというものを、もう全世代の人間ではパス能力を求めるような体になってしまった、だらしないで、それで人生考えたいけどさ、前線でパスも上手な選手っつったらやっぱり、レバンドスキやんな、バルセロナでも代表でも攻撃の中心ですからね。こいつ止めるなんてお茶くらいだもんですよ、マジ能力値も。わあなんだこのゴミみたいなパス中パス系のスキルも一個もついてないし、こんなの、レバンドスキやれ、レバンド風好きじゃねえかよ、くそ、こんな時によ、現実のレバンドスキみたいに、良質なラストパスも出せるような、絶対的ストライカー、いねえのかよ。安心しろ、レイは。私が到着した。その声は、まさかそう、このサイコパス、オフェンスセンスもボールコントロールも決定力もしっかりある上に、グラバもあってスルーパスもついているという完璧なレバンドスキっぷり、もうこいつを止めれるなんてコーナーキックくらいなもんですよ。まあ実は日本対ドイツがこの後控えてるんで、まあ仮にミラーが弱くても、まあそれはそれで嬉しいということで、早速やっていきましょう、レッツレバンドゴールスキー。いや、でも今回、まじ、ツーツーをミラー来てくれてめちゃくちゃ嬉しい。今までの散々でパックとか FP とかで来とったんですけどね、あんま強なかった。言うて、何とっても中途半端やな、みたいな感じだと思ったら、急にドカーンとかって、トーマス望んどったらゴードン来ちゃったよって感じで、こいつでね、もう四方八方にボールパンパン叩いてから、最終的にこれゴール前飛び出してきてシュートぶち込む。もうこれですよ。とりあえず調子はどうだ、へいへいへい。どうやらジェリンスキーは絶好調みたいやから、ミサイルハーフで使ってから、ここにボールパンパン渡していこうと思います。絶対強いや。お、どうせ、ピルロからサイドだ、めっちゃ上がってきたな君、マジでびっくりした。そんな来ると思った。ジェスキー持ってけるとき持ってきつつちょっと怖い下げますね。でピルロから立てます。でミラーにボール渡ってみたら、ほうやっちゃった。早速ミラーにボール渡したけど仕方ない、小国にやられてしまった。まずいわ。これはもしかしたらシュートぶち込まれるかもしれない。コースの上で切ってくれ、危ねえ。ミラーのちょっといいところは身長185センチというところ。エアバトルは一切振ってませんが、元々のポテンシャルで何とかしてくれ。お前戦いぞ。おい頑張れ。たまげ頑張れ。ミラーボール取り来い。これよ、このアグレッシブ取り切ってないんかい。いやー待ってな。ジエリニスキーありがとう。ナイス巻き込み事故でかすぎる。お前が大型してるのでよかった。これはね、一回ミラーまた渡していいかな。すいません、こう、そういうことやね。このパスがうまい。ピルをすいません。いや、綺麗やろ、ほら。ミラーが蹴ってたらせ、シュート入っちまうんだ、これ。でこいやつ、スペース作ってピルが走り込んできて、ネイマールまで繋いで完璧や。ただ、目の前に来たボールをスルーパスで繋いだだけ、それだけで大きなんだ。それだけネイマールが視聴者となって輝いてしまうという、このフットボール、どうだ、マジで。もう、正規技フットボールと呼んでくれ、このサッカーを。やばい、ザーカリエル回収。こっちよ。ミラーがすいません。ここの精度よ。ボールコンが高いからな。ボール持ってからパス放つまで、約 0.0 秒。マジ、射精速度一緒ですよ。ジェスキー、やべえ、ナイス、入れ、あ、お前じゃない。何を入れろと言ってなかったから、仕方ないか、今のは。どっちが悪いかって言ったら俺やな。まだね、バスピンロから、一回フライパスやっとこうか。そう、こういう時もフライパスやられるかどうか大事ですね。で、ミラーから、これスルーパス持ってんよ。やるぞ、俺はここから。このフライパス精度、届くんじゃねえよ、おい。これよ、これ、これ、マジで。ゆえに、高圧ミラーのバカ、最終的にゴールなのかいいんだのかバカだね。でも、あそこスルーパス通るか。それ逆にグランダマス95くらいだときついと思ったけど、フワパもいけちゃう感じ、スルーパス持ってっから、なんとなく、いけると思ったけどいけなかった。あー、まずいか、マップ持った普通に。頼む、よしよし、口いける。ピロこっち。そう。で、ジェリスキがワンツーで突破していくと見せかけて、ミラーが一発スルーパス。うしゃ、ダメだ、これ。狙いすぎ。あとさ、ミラーがチャンス作ったのに、全然センターフォワード決めてくれやん。これどうしたらいいやろと、マジでな。ミラーと同じくらい決定力ある人間が追ってくれたらマジ最高なんやけど。安心しろ、ミラー。私が到着した。その子や、レバンドフ好き。お前が本当のレバンドフスキと言うならな、それをプレイで見せてもらおうじゃねえか。左ミッドフィールダーの代わりがいない。どういうこった。おい、何やってんだ俺マジでよ。中のコースも切りつつ、サイド切ったらサイドバックが対応できるようにしとくってのがすっげえ大事。やっぱり準備段階から勝負決まってるからな。ミラー取れない。うん、縦パスのコース切りたい。中経由してからワンツー、そんなとこだろ。君引き、ミラーいた、これボール借り取る。すいません、いけレバンドフスキ、この、アウンの呼吸を見よう。レバンドフスキ、お前は本物だ。ここを突破してみろ。お前は偽物だ。お前は今日から偽物だ。レバンドフスキが飾るのは偽物だ。ピルロ、ボロバイクソ。ザカリアいけない。あー、これ厳しい。ナイス用途だ。サイド一回転化して、ジェスキワンパン。いけらず。よし、ミラー開始。スラス落とせ。そうそうそう。やっぱね、ボールたちが軽いからな。あそこでもなんか相手に奪われない。君から、フライバス食うぞ、ここじゃない。そう、そこだよ。でも時すでにお寿司。最初からレバンドフスキ渡しとったらうまいこと言っとったと思うんですけど、私はね。あー、これまずいか。デリフト。あー、なんでー、出てこい、出てこい、よっしゃー。キーパスを狙い続ける必要はない。例えば一回やっといて、ジェンスキー。ここ。
で、ピルから縦パス、レバンドスこっち。それだー、レバンドスキ、レバンド、よくやった、ピックエイト、根下だー、曲げろー、おい。こ、で、レバンドスキが、ワチラ、ミラー、カジロ、ギーサイドから中に戻して、レバンドスキが決める、ミラーでもいいでしょ、ミラーでもいい、ミラー、キースから行け、お前が、本物になれ。私はミラーのエアバトルにかけたい。お前が本当のレバンドフスキで俺は信じてる。素晴らしい、お前こそレバンドフスキだ。いや、パス数値高いからな。こういうところのヘディングも若干バフかかっとると見た。前ちょっとドリブルして残したい。中で見ながら、こうしろぜ、うまい、これがやりすぎた、あー、こう勝負、俺たちの勝ちだ。いやいやいや、ミラー結構なんか強いみたいな話聞いとったけどさ、マジや。グランダーバス90に乗っかってスルーパスあったらもう何でも通るやな、ガチで。やりたい方ですね、男の人ってみんなそうなんですね。割とガチでアップで終わってから一番興奮したあのパスが、ミラーつかムラムラって感じ。うおー、うおー、うおー、なんでそうなる、男女やめろや。ミラーのコンディションの波は小さいよ。おか、なあ、この変なスカットですよ。ムラムラした理由、セリマンやったからってこと。誰、マジで何とか点取りていきます、君引き。あー、これはミラー使えるな。これ渡して、そろそろこっち。そう、この精度若干落ちた感じもするけど、まあ許そう。いける。いや、めっちゃいいや、それでしょ。ミラー、ミラーしてよ。いや、しかも相手の名前ました、皆さん。崩しを楽しくやって、絶対に行ったらんとこ。めちゃめちゃコース行ったら、マジでもう誰も突っ込まん、マジで。間違いなく突っ込んだらだるいから、もう絶対突っ込まん。はい、バリアスカッシュ、でかい相手の方から崩壊するのを待つとするか、バペ。これでいいんだよ、パスなんて言ったら、崩したらこうやってやるんだ、お前に言うと教えてやるよ。パスを回すが3人目の動きで2世から飛び出していいじゃないんだよ。ブマップにボールを渡して、バーストシュート打つ、これだけでいいんだよ。お前がやってることがいかにバカなことか教えて、教えてやれ、ブマップ。マジチンカスフットボール最高、ウィニングイレブンの何倍も好き、ガチで。いや、これ取れるよ、さすがに。ピルロコースキリテ、バリオスがそこ行ったら意味ないな。意味あった、ごめんよ。あ、なんだこれ、あっぶね。いや、相手もなんかパスコース切ってくると思うからな。ボールパップ回してかと、リュカエル高橋がバッペ、ミラー一回使う、スルバス、ここ。いや、いいじゃねえか、カウンセルならいけます。いけねえわけねえだろが、キャラの質が違いすぎるな。バーン。あ、しかも毎回ミラーがいいところでポジショニングしてからなんかボール持ってくる。お、いいウッドボールが何か分かったみたいな、お前も見どころあんじゃねえか。ロックマンがダークチップ使ったような感動があったぞ。今ようやくこっち側に来てくるから、売れるの全然喋れん。喉やられすぎて全然喋れん、マジで。前蹴ってバリオス、この前行こう。よしよしよし、ムバペが落として、ミラー動いてる。ならお前を使うぜ。なんでズレたパスは。ミラー行かわらそう。で、こっからボールキープしてサイド使うと見せかけてサイド使います。スルーパス精度が高いです。完璧。それ、カンセルがドパしてないか分かったんだ。これバーストで OK よ。なんでカンセロだか、ぬぅ、怒ったかんな、マジかんな。コース切っていこう。マジでコース切れなかった時はナッコ。バリオスがよう弾取ってくれるな。こいつの天敵バリオス。ミュラーのパスは絶対に通ると約束されてる。スルーパス間違い、どこだこれ、クソ。どっかで固めてパスコースを切っていくと、デリュートが流れていく。ノラウジーノなんだろう、リュカエル、あぶねえ。でも相手がボールガンガン回しとる時になんかカーソル変えまくった。勝った。でもミラーのシュート見てよ。いや、いつまでも誰かを立たせてばっかりで、お前はいつ立つんだ。もうエイブジョイみたいなことやめましょうよ。マジックミラー号になっちゃいますよ、これじゃあ。まあでもこれ何が問題かって言うとですね、私がクロスゲーばっかりやってるからなんですよね。ミラーを経由してからクロスゲーを始めたとしたら、絶対最後に合わせる人間はラインブレーカーなんですよ。つまりどういうことか。クロスゲーなんてやめる、勝ち方にこだわる。ちなみに、しかもこの試合勝ったらディビジョン2です。行こう。まあワールドカップが終わる頃にはディビジョン1の一桁台に返り咲いてやろうと思っとるから、元4校として。あー、やばい、バギナ。そういうベリンガみたいな動き出しがいいやつも置いて、ミラーのスルーパスを立たせつつ、最終的にミラーも立たせてもらっていいですかみたいな感じで行きたいと思うんですけど、なんじゃこのフランス。中経由してベリンガム、ここで立てます。あー、カンセロいいパスやな。スルーパスこっち、ミラーなら立てるぞ。完璧。お前何やってんの、マジで。ダブルタッチでなんだ、時短の踏んだだけやめ。お前で、おい、ここミラー超えなー、トーマス。トーマスの名を冠する人間としてはこの距離決めてほしかった。持ってからシュート打つまでが空想スムーズなんですよね。ここここここノースポミラー。おー、ネイマールいかがでしょうか。いや、無理だろそれは、ワンチャンったら。いや、挨拶すんなお前。ベンゼマ空中戦厳しそうやな。さすがだぜ。バッペ後ろから激痛に狙ってきた。バリオス用を取った。これミラーいけんかな。いや、ここでは厳しい。いける、これ完璧。え、なんで、なんでだい。もう完全にミラーのパス通って、ムワッペシュートうさぎやったやんかバグったけど、ミラー上手すぎて。ああ、こんなお前、ミラー使うしかねえだろ、バカやろ、倒産かい。戻っ
ってリカエルが入ってくる、デリウッドが前突っ込んでこれで取るとオッケーオッケーオッケー。ちなみには言うてそういうとこね小回り効かんから。だが宇都宮はボールコントロールスが高いなので、これキープしてサイドを使うことが可能なんですね。本来ならば俺はできなかったかな。君ヒココカンセルカーテがよだれめっちゃ溜まっとる、まあ、何とかして弾き出してこっち、それしたかった。ネイマルが違うけどもういいや、あほらダメだ、前向け、うわぁ、よだれのも。デリュートかましてやってくれ、ナイス、完璧やな、読み切っとるわ。マジ新聞。中入れてから当たります。ベリンガムのパスはよう通る。で、ここからスルーパス、こっち。このパスがね、精度高々なんですよ。いや、スルーパスよ。いや、綺麗やなぁ。ミラー指導のパスは全部、あ、待って、これが全部丸いか。ダブルタッチから、コントロールカーブ、これが、イユットボールだぁ。わかるか、ダブルタッチ、コントロールカーブ、セットボール、イユットボールを制するのだ。と思ったら、ボールカッシュ、ボールキープ、スルーパス、出して、通るか、通るか、通らない。いや、もうちょいキープしよう。いや、ベリンガム助かる。あそこでグダってもなんとかなるから。こっち。で、待ってから、あえて、あ、いや、ネイマール使うか。もう中持ってってバースト。いけるでしょ、これ。ネイマールって、ネイマールって、ネイマールってなんだ？なんか適当にダブルアッチやったら勝てるか。マジ無双。ネイマール。ネイマールって、なんなんだよーなの？キビッキー、キビッキーでっけー、いつの間にそんなにでかくなっちゃったら日本定役ぞ、これ、ミラー。ワンついちゃう。あえてここでミラー使いたいぜ。なんでよ、ここもしっかりカタールワールドカップ仕様にしようや。斜めにパス出そう。で、レバンドスケ、ミラー動き出した。俺はその感じだったぜ。逆だったかもしれねえ。中向かれんぞ、こんなん絶対ムアップ使ってくんだろ。完璧に読み切っていくわけよ、こういう瀬戸際で。まず瀬戸康史、はい、ここはネイマール前向いてパスかな。ドリブルし、やめとけよかったと私は今後悔してる。後悔などないさ。ミラーもうちょいボール持ってこうか。で、誰か抜け出すまでちょっとボール持っといてサイド使っていく。いや、いいパスやな、通っちゃう。カントロダブルタックのバースが止まらねえ。俺はレバンドスケこっから決めてみたら、あ、無理か、そりゃ。ベリンガム、サイド、カンセロ、もうちょい持ってっか。もうちょい持ってっていいよ。そうそうそう、相手がパスコース切ってきたらドリブルする。で、空いたらパス出す。出せや。バリオスでここ切る。サイド、それだ。縦だ。レバンドスケだ。そして、ミラーに一発で渡すで、これこそまでに、アウンの呼吸ってやつよ。いけ、ミラーだ。バラジ頑張る。一回キビキ渡して、中経由のサイド使って、ショー。ナイス。立てます。いけ！ちゃか！やったー！